花粉が人体に及ぼす影響を知っていましたか？春になると皆さん悩まされますよね。主な症状は鼻の症状、目の症状、後気管支の症状、皮膚への症状です。また、重症化するとアレルギー性結膜炎や喘息を引き起こすことがあります。早めの対策として市販薬の服用、医師に相談する、メガネマスクの着用、花粉の飛散量の多い日の外出は控える、食生活の見直し、こまめな